今ウイグルで起こっていることを知ってくださいと。とんでもない人権弾圧が、家族が帰ってこれないんです。家族と連絡が取れないんです。自分の子供がどこ行ったかわからないんです。100万人とも、この資料によると300万人とも言われる方が罪もなく強制収容所に入れられております。そして反抗すれば本当無料です。そして今この中国というのは臓器ビジネスを行っております。臓器移植を行っております。この収容されているウイグル人の方々は血液検査をされて、そういうね、使える臓器、何型の血液か、こういうところまで、調べられております。そして子供を産めなくなるような注射や薬、こういうのも毎日毎日与えられております。そしてもう出る場所が本当に狭く、数時間ごとに交代で出るような本当に悲惨な状況でございます。こういう状況をどうか日本の皆様に知っていただきたくて、この2人いるウイグル人の方々、これ大変な勇気ですよ。中国人の方がそのままにいますから、ここを見てても、これ話していると公開に出るんです。どうか日本のここのある皆様、真実を伝えているウイグル人の方々を守ってあげてください。今香港でもウイグルでもこの中国共産党の暴力に対して立ち上がっております。侍です。こういう若い方々も本当に祖国のため、人間として当たり前のことを勇気を持って身の危険を感じながらもやらなければいけないと、もう15年も活動しております。どうかね、日本のマスコミや政治家いらないですけども、この人権弾圧、今現在行われている人権弾圧、人間として見過ごすわけにはいけないと。そして中国人の暴力もありますけども、どうか日本の皆さんを守ってあげてください。2人の日本語もおぼつかない方々が毎週こうやって、長時間活動しております。無関心で、はいけないと思います。今日はですね、開戦記念日だそうです。12月8日、78年前に日本が、アジアを解放するために戦った、そういう我々侍の子孫でございます。アジアから植民地をなくした侍の子孫の日本が、隣国で困っている方々、人権弾圧を受けている方々に対して応援する声さえ上げられないような日本人であってはいけないと思います。ありがとうございます。東のマルキスさんに独立をということで日本にいらっしゃる東トルキスタンの皆さんの少しでもお役に立ちたいと思い、たまたまこの場に居合わせましたので、こうして私もマイクを持たせていただきました。先ほど東トルキスタンの女性の方からお話がありました。家族がどこにいるかわからない、家族が生きているかわからないと。皆様今日もお家に帰られるでしょう。皆様一人暮らしであるとしてもふるさとがあるでしょう。ご家族がいらっしゃるでしょう。それは決して当たり前ではないということを知っていただきたいと思います。いつ私たち日本に生きていても同じような状況になるか分かりません。しかし私たちの身が危ないからといって私たちは東トルキスタンの独立を応援しているのではありません。悲しんでいる人たちが傍らにいたら手を差し伸べるのが人間としての道義ではないでしょうか。日本には袖触れ合うも他生の縁という言葉があります。狭い日本に生きていて袖が触れ合うくらいの狭い日本に生きていて出会うということだけでも大変に貴重だからお互いに助け合うという素晴らしい言葉です。今募金ありがとうございます。募金もしてくださっています。この募金勇気がいるかと思います。こうやって街頭演説をしている中で歩みを止めて小銭をありがとうございます、お金を募金すること勇気がいるかもしれません。だけどほんの少し勇気を示すだけでどれだけ私たちのアジアの同胞がどれだけ勇気づけられるでしょうか。ポケットの中の小銭でも構いません。お財布の中に余っている小銭でもありません。今この新宿でたまたま居合わせたのであるのならば、日本人は苦しんでいる隣人を放っておかないということを示していただきたいと思います。1円で構いません。もちろんたくさんいただければ大きな力になるので助けていただきたいと思います。私たち日本人は
74年前戦争に負けましたが、その時も自分たちの国のことだけではなく、アジアを侵略するアングロサクソン白人たちの侵略に立ち向かうために勇気を持って命を懸けてアジアを守った民族です。その前進のありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。この募金の一つ、その行動が私たち、この一年の中に私たち日本人の愛と誇りを込めることができます。どうかこのたまたま新築で居合わせたのなら、募金する勇気が今はなかったとしても、お手元のスマートフォンで東トルキスタンの現状を知っていただきたいと思います。今私たち日本語を当たり前に話していますが、自分の生まれ育った故郷の言葉が失われていく悲しみをどうか思いやっていただきたいのです。日本語はとても難しく、しかし美しい言葉です。日本人はそして特殊な能力があるそうです。虫の音色、スズムシの音色、虫の音色を聞き分けられるのは世界でも日本人とポリネシア人だけだそうです。日本語とポリネシア語を母国語にしていると、雑踏に紛れてしまう虫の音が虫の声に変わるそうです。他の国の方々は街の中で虫の音を聞いても雑音にしか聞こえないそうです。しかし日本語を使っていると、雑踏の中から季節の移り変わりの美しい虫の声を見つけ出すことができるそうです。こうした自分の国の言葉、自分の国の文化を誇りに思い愛し、その中で人生を紡いでいっている私たち日本人であるならば、困っている隣人、苦しんでいる隣人に手を差し伸べることができると思います。こうした活動にも、お金が必要なので今募金も募らせていただいています。写真もたくさん展示してあります。資料もあります。チラシも配っています。どうかインターネットという無限の情報を